姉ちゃん兄ちゃんも出てきて、今朝もね朝2度ということで、まあまた、まあ、基本的にはまだまだ冬ね、梅もまだまだ冬が続く我が家でございます。混乱されてる。いい人、自分の好きないい人、小さい子にはもう大きくして、ようやく少しずつ少しずつだな。うん、嬉しい嬉しい。ほら思い出したか。あ、車乗りました。はい、思い出したか。人に飛びかかるんでしょう、うん、うちでも大和の人に飛びかかったって。ああ、そうおっしゃってますね。うん、じゃあ、あれほら、なんか行かない、なんかよ思い出さないの。ほら、ロイおじさんだよ、ロイおじさんだよ。何はじめまして。さあ、お前変わらへん。毛の分だけ天の方が大きい。見える。落ち着いたね。思い出したね。最近ね、柵を壊してくれました。はい。半年持ったからいい方。で、それを自分でこじ開けて、下に降りてきた。はい。ちょっと踏み外さなければね、いいんですけどね。怪我の持ちだから。譲渡するときにも、だいぶ言いましたけど、こういうプレブルとかゴールデンとか違う生き物でしょ。もう同じ犬として考えたらダメでしょ。ちなみにこの半年で5回、はい、4、5回やられましたか。で1回はもう血みどろ、骨は折りませんでしたけど、うん、だからもうパワーも違うし、根本的になんか一括りに犬ってなってますけど、もうゴールデンとかラブなんかでも全然違います。でも恥じましたでしょ。ゴールデンとかラブってやっぱり中型なんですよ。やっぱこういう子たち見てしまうとね、人を舐めるところがあるので。私もなんか舐められっぱなし、舐めるともう本当自分のやりたいようにやっちゃう子なんで、なんだろう。そうですね。私の言うことは半分ぐらい聞くんだ。な、興奮しちゃうと思う。YouTube で見てると、あ、可愛い可愛いってしまうんだけど、そんなに買ってると甘いもんじゃないよっていう。正直なんですけど、譲渡受けて1ヶ月は。どうなっちゃうんだろう。ちょっと後悔しました。後悔っていうか、それもどう、なんていうか、一応、スラボって多分、そう言ったんですよ。でもね、なんとかあるんですね。まあ、なんとかなるというよりかは、まあ、飼い主も犬も、なんとか普通に生活できるような道を探すっていう感じですかね。まあなかなか難しい子はどうにもならん子もおるんでね。ノアちゃんはそこまでじゃないですけど、そういうふうにさせなければ、なんとか出ない、もう悪い顔してる、悪い顔してる、
悪い顔してる、うん、こんな海岸で危ぶる。何してんだ。久しぶり。毛玉、毛玉をこんな取ったら、お前怒んの。怒んの。また怒んの。かじるんだね、お前ね。え？もう気にしてる。はい。はい。の、座れ。座れよ。座れよ。そう。そう。いや、いい子。はい、いい子。ママ言わない。ママ。でもそれが癖になってるんですよね、今までのあれが。あのなかなかね、気長にやるしかないと思ってる。直んないかもやろうし。近所迷惑はどうかなと思いますけど。今のところまだ苦情は来ないな。夏場はね、もう全然締め切ってるんでね。これからですよ。この今の季節開けといてどうなるかですね。で、まあ冬になったらまた締め切るしっていう。その時にこれがうるさくて、あら、いけないよそれやったら。いけない。いけない。はい、どん。はい、座って。座って。そう。はい、よいしょ。はい、そうや、そうそうそう。あーしゃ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 。あーしゃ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 。はい、そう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 。これやな。これやな。毛玉って。はい、どーん、どーん。ノアちゃん、毛玉トリトリっちゃう。毛玉トリトリっちゃう。二人当たりで。うにゃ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 うい け, な い, いけない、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 もう。